クヤスシャトーブリアン、こいつをいただきます。トイレと片付けたらうん、美味しそうですね。あ、でもトンボがなかった。もしかして。まだです。まだいいや。いつまでやろう。あ、まだ。全然こっち焦げとらんね。なんか半分。ああ、もうかやさんがいい。半分だけ。あ、ならちょっと巻き針入れよう。ああ、でもいいな、ウッドストーブ。でも灰がね、かなり溜まってきたけんも入らんとったいな、これが。でも一番いい日なんじゃないこれって。まあまあいい、うん。まあ今いい感じ、一番いい感じなんじゃ。でもやけんやんか。この熱量に対してこのスキレットが熱すぎて、そうね。これはそのフライパンにすればよちょっかった。とこれダメ。熱量がダメと思うよ。変えようかフライパンに。もう見るからにダメね。これあかんな。いやあかんでしょみたいな。ちょっと一旦止めて。おお、いい音になってますね。スキレット失敗ですな。はい。繰り返りですな。バランが飛んでいく。私ちょっとうん。ああ。せっかくなんで。お尻痛い。もうこれいっちゃうねん。いや、もうちょっと冷えたけん。で、こいつをまたかけると。ね。もうこいつは騙されてたね。戻って見てみましょうか。まだやっぱね、一回中が冷えたけんね。ね、今このまましとこう。このまましとこ
よし、大丈夫。こっち？うん。いやいや、すぐしかで、ここ先にやば。ああ、かなり火が入っとるし。ああ、なんかまな板持ってくれよかったね。うん。ああ、これ、火、相当入りましたかな。あっちゃー。あなたのまな板持ってくればよかったのにね。まあ、ええわ。まあでもええけんな。はい、いいですけど。まあ、ちょっとこれで。うん。何も。Well done! になった。ああ。シャリアピンステーキソース。なんかついち。ああ、一味、京都の一味。山口。んで、こいつを。島物チークロス。ボロボロやな。で、いただきますと。途中火止めたとはダメね。